滝に行くための道が橋の先で途切れています。先の新潟中越地震で山崩れを起こし、道がなくなってしまいました。仕方がないので、対岸の展望台から見るしかありません。総滝は標高1300メートル、滝の高さは80メートルと言われています。滝の入り口にあたるところに天然の温泉があります。本当の源泉かけ流しです。少し硫黄の匂いがしますが、さらっとしていて肌触りはとても優しいです。